おはようございます。ほどほど配信。無責任 YouTuber UFO チャンネルの UFO です。令和5年10月3日火曜日、ともびき。寒くなりましたです。今までですね、つい3、4日ぐらい前までは、T シャツで行って、22番っていうところが私の、タイミング調整の場所なんですけど、そこの前に、温度計があって、だいたい22度とか21度とかその前後だったんですけど、今朝は10度でした。もう寒かったですね。今もとても寒くて、お天気はすごいいいんですけど、戸を開けれないから閉めてやってます。こっちは開いてるけど。こう手のひらを返したような感じで、10月の声を聞いた途端に。私、この YouTube の配信で、お礼したいことがありますけど、YouTube の配信始める最初の頃に、この4冊のこの本をですね、読みたいって言って、用意しとけばよかった。これドストエフスキーの貧しき人々とトルストイの復活とモーパッサンの女の一生と岡本かの子集ですね。これを読みたいっていうことで、積んどく状態なんですけど、これ多分、エナの図書館の交換市みたいな、タダでもらってきたやつだと思うんですけど、ついに、ちょっと、何月だったかな、春先に、ドストエフスキーを時間かけて、読み終えて、今日、トルストイの復活を、最後まで読みました。ドストエフスキーはもう若い時からもう神様みたいに崇めてたんですけど、トルストイはほとんど知らなかった。知識としてはあったんですけど、小説も、最後の方の光あるうち光の中を歩みて、ちょっと短編集な感じの、なんか、聖書のような感じのやつでした。もう、トルストイのことについてもほとんど知らなかったんですけど、結構裕福な伯爵かなんかの貴族なんですね。で、才能もあるし、いや、家庭にも恵まれてて、結構子沢山な感じの家だったんですけれど、土地の、個人所有っていうのに反対して、もう、あの時代は奴隷制度、ロシアの、濃度に、濃度っていうか、奴隷ですよね。そういう人に土地を分けたりしてっていう。で、すごい信仰もすごい宗教的に情熱のある人で、聖書の教えに、嘘偽りのない生活をしたいっていう気持ちが強い人だったみたいで、それは家族の奥さんとはすごく真っ向から対立してたみたいで、あと子供たちとかですね、
子供たちにも財産を分けたりして、途方もない、なあの、欲の皮が突っ張ったような子供もいたみたいで、嘆いてたみたいなことが最後の解説で書いてありましたけど、復活、ドストエフスキーの場合は、もう苦悩を背負って、その人間の心理をこう、奥へ奥へと入っていく感じでしたけど、この方の場合は、トルストイの場合は、ものすごくたくさんの人が出てきて、そのたくさんの人はみんな生きてる感じで、もう映画を見てるみたいな、その映画っていうか、自分がその中へ入る。まあ、どの小説読んでも大体のその世界に入るんですけど、なんか豪華な風と共に去りぬとか、あんな大掛かりな映画の中に入ったような感じのドラマでした。で、うーんと、主人公は、ネフリュードフっていう貴族なんですけど、カチューシャっていう、うー女の人との話なんですけど、実際にあった話をもとに、それを膨らませて自分の思想とか、で、トルストイ主義みたいな、ことはトルストイの周囲であって、信奉者とかもいて、時の政権ですね、あの頃はツァーリーって、皇帝のいるような時代で、その政府とも対立しているような、欧米諸国を巻き込んだような騒ぎにもなってたみたいですけど、それの人の、明治の初期なのかな、もうちょっと幕末かもしれないけど、日本で言うと。で、明治の頃にその復活の劇が、日本で上映されて、日本の島村宝月とか、ああいう演劇の初期のあれでかかって、で、カチューシャかわいいや、別れの辛さって歌ありますよね。カチューシャの歌ですね。あのカチューシャで僕はこの頭にこうカチューシャってあるから、あれだと思ってたら、この復活の、マドンナのカチューシャのことだったみたいで、それは初めて知りましたけど。あらすじは、まあ、言わない方がいいと思うんですけど、そのネフリュードフが若い時に、親戚の家行って、そのカチューシャと、こう、一晩、情熱を性欲に任せて、まあ、恋心、本当に愛したんですけど、子供できたんですね。で、ネフリュードフは、自分の、生活があって、置いていっちゃったんです。そっから、えカチューシャは、追い出されたみたいに、あっちこっち行って、結局、娼婦になるわけですね。その、娼婦になって、で、裁判で陪審員になって、そのネフリュードフが、陪審員で、その、カチューシャのことを知って、そこからなんか自分の、罪を懺悔するっていうことから、あの、で、無実なんですけど、カチューシャは。有罪の判決で徒刑囚になって、シベリア送りになるんですね。それを追っかけていくって、もう、なんていうかな、もう、すごいうん、手に汗握るような、あ話でした。これで、ずっと読んでたら、何十時間もかかってしまうんですけど、ちょっと、その中でも、私の、注目した、もう
10分になっちゃうんで、時間長くなりますけど、ちょっと朗読させてもらいますね。一人の、気の狂ったじいさんの話なんですけど、そこでちょっと読ませてもらいます。まあ、ちょっと、誰かがニヤニヤ笑った。して、じいさん、お前の宗教は何だねと、隅の方の荷馬車の脇に立っていた、もう若くない男が尋ねた。わしには宗教なんてないよ。だから誰も信じねえのさ。自分の他はな。と、老人はやはり早口にきっぱりと答えた。なるほど。だがどうして自分を信じるのかねと、ネフリュードフは鼻自身に混ざっていった。間違うことだってあるかもしれませんよ。いや、絶対にありませんな。と首を振って、老人はきっぱりと答えた。それならどうしていろんな信仰があるんだろうね。とネフリュードフは聞いた。いろんな信仰があるのは他人を信じて自分を信じないからだよ。わしも他人を信じて、そのために森の中へ迷い込んだみたいに道を見失ったものだ。すっかり迷ってしまって抜け出せるとは思えなかった。旧教徒、新教徒、土曜派、夢中、なんて言うんだろう、弁神教、僧侶派、無双派、オーストリア派、モロカン教徒、スコッペッツ教徒、どの派も自分のことだけを褒める。だからみんな盲目の子犬みたいに天然バラバラになってしまう。信仰はたくさんあるが、例は一つだ。おめえさんにも私にも、そちらの衆にも。だからみんなが自分の霊を信じれば、みんなが一つに結び合わされるってことだ。みんなが自分で自分を信じれば、みんなが一つになれるのだよ。老人は明らかにできるだけ多くの人々に聞かせたいと思うらしく、辺りを見回しながら大きな声で話した。するとなんだね。あなたはもうだいぶ前からそういう信仰を持っているのかねと、ネフリュードフは聞いた。わしかね。もうずいぶん昔からだよ。もう23年もわしは追い回されているのだよ。追い回される。それはどういうことだね。キリストが追われたように、わしも追われているのさ。わしを捕まえて裁判にかけるやら、司祭のとこへ送り込むやら、学者たちからパリサイ教徒と方々たらい回しにされてな、気違い病院にも放り込まれたよ。だがわしをどうすることもできねえしさ、できやしねえさ。わしは自由だからな。お前は何という名だ。なんて聞きおって、わしが自分に名前をなぞつけると、奴らは思っているのさ。なに、わしは何にも受け入れやしねえさ。わしは一切を拒否したんだよ。わしには名前も、住居も祖国もねえ、何もねえのさ。わしは自分自身だ。名前はと聞くから人間だと答えてやったさ。年齢はわしは言ってやってよ。数えたことはねえし、それに数えるわけにもいかねえ。だって常に存在したし、これからだって永遠に存在する。だからな、父親や母親は、そこでわしは言ってやったよ。父も母もいねえ。わしには神と大地があるだけだ。とな。神が父で、大地が母だ。では、ツァーリーを認めないのかと聞き上がるから、何のために認めないのだ。ツァーリーは自分に対してツァーリーだが、わしも自分に対してツァーリーだ。するとお前とは話もできんわなんて抜かし腐るから、わしの方でもわしと話をすることをお前に許さんと決めつけてやったさ。そうしたらひどい目に遭わされてな。して、これからどこへ行くのかねとネフリュードフは聞いた。神の導くところへさ、仕事をするさ。仕事はなければ物乞いをするだけさ。と、老人は話を結んだ。そして、船が岸に近づいたのを見ると、
勝ち誇ったように周りの者たちを見回した。こういう一節ですね。私のようなじいさんが出てきまして。これはもう本当に、ちょっとしたあれですけど、こういう人も、本当に懐の深い人なんだろうなとは思いました。でも、解説の人が言ってたのは、何だったかな、なんて人だったかな、解説の人。かなりこれ古い本で、写真も古いんですけど、トルストイこういう人だったみたいです。解説で、工藤誠一郎さんっていう人、訳した人がそうかな。工藤誠一郎さんが訳したんですね。解説で、この、ドストエフスキーのカラマーゾフの兄弟じゃなくて、ラスコーリニコフの罪と罰の展開と同じ、こっちの方がだいぶ20何年後に書かれてるみたいですけど、復活の方が。でも大体同じ結末になってて、カチューシャの復活を描い、トルストイはネフリュードフを復活させたいと思って書いたんだけど、カチューシャの復活はできてるから、その歌にもなってるぐらいだけど、ネフリュードフは復活はできなかったと。で、ドストエフスキーも、なんだっけ、ラスコーリニコフをまだ、復活させることはできなかったっていうような感じで書いてあります。でも、それはまあ一人の人間がそう操作できるっていうのは無理なことだと思うんですよ。で、それはまあ小説としてはもう完成されているから、読んだ人がその、この、ストーリーっていうか世界の中で自分をその世界を見ることで自分がどうするかっていうことになっていくのかなっていう、大変、波をどっと食らいまして愛についても本当に、深くて高くて、ですね、本当にもうラスコーニリコフンじゃなくて、ネフリュードフの思いと、それからそれに対応する、カチューシャの愛の、すごい、ドラマを、堪能させていただきました。では皆さん、Have a nice day, goodbye. ゆほチャンネルでした。8時半過ぎました。お仕事行かれる方、いってらっしゃい。失礼します。